どうも、ひとです。今回ですね、本日発売の週刊少年ジャンプにて、第1部が完結したチェンソーマンについて話していこうと思います。今回速報動画ということで、いち早く、本当は進撃の巨人ね、見たかったんですけれども、それを置いて、今ね、こうやって動画を撮っております。でまずですね、もうちょっと伝えたいことが多すぎて、今もう興奮でもうやまない感じなんですけれども、まずチェンソーマン今第1部完結と言ったんですけども、なんと第2部が少年ジャンププラスにて連載することが決定いたしました。おめでとうございます。いやー、本当はね、もう藤本達先生、本当お疲れ様でしたって言おうと思ってたんですけれども、まさかの第2部がね、連載少年ジャンププラスにて決定ということでね、いや、おめでたいですね。いや、マジで嬉しい。最後、今回最終回のとこで終わった後に第1部、公安編完備で出てきて、第1部ってなんだと思ったらね、第2部ですよ。いやー、嬉しいですね。まあ、ということで、まあ、チェンソーマン完結ではないですね。第1部ということでね、次第2部。まだまあ、チェンソーマンまだ終わってないですよということで。まあ、多分最終巻としては一応11巻で終わりだとは思うんですけども、まあ、チェンソーマン2みたいな、そんな感じですかね。で、まあ、続編が少年ジャンププラスにて連載されるみたいです。でもね、週刊少年ジャンプでの連載は今回で終わってしまったということで、まあ、それに関してはですね、本当、藤本先生、おめでとうございます。お疲れ様でした。本当ですね。もう素晴らしい漫画。ありがとうございました。まあ、ジャンプで読めないのは残念なんですけれども、まあ、ジャンプラスってことで、まあ、皆さん無料で読める媒体になってますので、今後も変わらず読めるということで、まず第一、それはね、喜ばしいことかなと思います。で、まずですね、まあ、第二部がいつから連載されるかとか、また、まあ、決まり次第こうやって動画撮ろうと思うんですけれども、まだそれは決まってないということで。で、またですね、もう一つ、超嬉しいニュース、来ましたね。アニメが決定ということで、やったーっていう感じなんですけれども、いやー、アニメ化ですよ。アニメ化で、しかも制作会社さんがマッパさんということで、いやー、先週ですね、チェンソーマン来週最終回です、まあ、アニメ化重大発表来たらいいですねみたいに言ってたんですけれども、まあ、その際ね、マッパさんだったらめちゃくちゃ嬉しいって話してたんですけれども、そのマッパさんということでもうめちゃくちゃ嬉しい。もう最初、今回ね、最終回読む前になんか最初のカラーページみたいなところでアニメ化が発表されてて、もう衝撃ですよね。で、最終回読んだらその後第2部が発表ということで、もう超興奮した30ページぐらいだったんですけれども、いやー、アニメ化で、しかもアッパさん、まあ、呪術廻戦とか、今回、まあ、今放送してる進撃の巨人ファイナルシーズンとかね、手掛けてるアドロヘドロさんとか、まあ、そういったアニメを手掛けてる会社ですよね。まあ、素晴らしい作画ですし、チェンソーマンのそのダークな感じ、まあ、ちょっとぶっ飛んでる感じにまさに合ってると思ってたんで、本当嬉しい。まあ、しかもなんかマッパさんから今回はぜひやりたいみたいな感じで書いてあったので、まあさすがチェンソーマンだなと。まあ、この漫画すごい2021でもね、1位取ってますしね。まあ累計発行数も500万部突破ということで、まあその辺も合わせてですね、本当おめでとうございます。いやー嬉しいですね。まあ、本当はチェンソーマンの魅力を語り尽くすね、動画を撮ろうと思ってたんですけど、第2部があるということで、まあその時までね、撮っとこうかなっていう感じなんですけどもね。いやー嬉しいですね。まあとりあえず、チェンソーマンの第1部が完結、そして第2部が少年ジャンププラスで連載決定、そしてアニメ化はマッパさんで決定ということで、まあアニメ化はまあ詳細情報は出てないんですけども、とりあえず制作会社さんがマッパさんというのは決まったみたいですね。まあ、ジャンプフェスタ2021とかでまた出てくるみたいですね、チェンソーマン。まあ、そんな感じで書いてありました。という感じですね、今回は速報動画という感じで上げさせていただきました。いやー、とりあえずですね、ほんと第2部連載とアニメ化、おめでとうございます。いやー、まあ、それアニメ化するでしょ、あれは。まあ、マッパさんだったらね、まあ、アニメ化不可能とも言われてましたけれども、まあ、その辺もほんと、まあ、チェンソーマンの、ダークな感じ、まあ、ちょっとぶっ飛んでる、いきなりね、主人公の頭からチェーンソー出てきたりとか、内臓がぶっ飛んできたりするんですけれども、まあ、結構そういう世界観をね、ほんとうまく表してくれるんじゃないかなと思ってます。という感じですね。今回の動画は以上となります。ここまで見てくださってありがとうございました。またですね、チェンソーマンの情報だったり、普段はアニメやったり漫画の話してますので、ぜひチャンネル登録やったり、高評価していただけると嬉しいです。それでは、さよなら。